さんこんばんは、ゆみです。今日はホップステップ限定ガチャ引いていきたいと思いまーす。はい、ということで本日はホップステップ限定ガチャを引いていきたいと思うんですけれども、これをただ50連して限定確定まで引きますっていうのじゃなくて、みんなが引くであろう10連、20連、20連までは引いても得だと思うんですよ。このガチャっていうのが1回目がオーブ10個で引けますよ、2回目が20個で引けますよ、3回目が30個、4回目が40個で、5回目が50個かかるんですけど、5回目では限定が確定ですよっていうね、ちょっと割引かれてるガチャなんですよ。なんですが今の限定でも100体以上いるし、バナーにいるねキリンジとか、私キリンジが一番欲しいんですけど、狙っていきたいんですが、まあ、5回目まで引くのはちょっと怖いですよねっていうことで、まあ、大体皆さん10連20連までは引くんじゃないかなと思うんですよ。行って30連とかかなと思うんで、私全部で8端末あるので20連ずつを8赤引いてみて確率的なものをね、検証してみようかなと思います。で、5回目の50連目で限定確定しているんですけれども、5回目まで行かなくても4回目、1回目2回目3回目4回目のうちでも限定が対象となっているので出る可能性があります。ということで引いていきたいと思います。限定出るのかなっていう検証ですね。みんなが引くであろう10連20連でどんなもんなのでしょうか。通常キャラでもね、どんくらい出るのかなとやってみようかなと思います。10連目髪の毛が伸びました、余談ですが暑いね。さ、お、まあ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 爆死しなかっただけね、あれもね。では20連目引いてみたいと思います。あら、ピックアップが変わりまして、空もんは出てほしくないな、もう運極だからね。キリンジ狙いです。サビロも持ってないんで欲しいですしね。さ、確定はない。おクレオパトラ、クエリー、クから始まる光属性ガチャ。はい、それでは次、はい、それでは次ユミエル引いていきたいと思います。オーブ50個しかないんですけれども、よっ、確定はないです。まあ10個ですからめちゃめちゃ破格な10年。わあ、おーおー、わあ、ハレックス、マジっすか、初ゲハレックスでか。では20連目狙うところはキリンジ。対抗馬、サザ兄さん、めちゃめちゃ今んところいいガチャです。次、はい、それではマナエル行きたいと思います。キリンジ、バビロン、アルビーちゃん、どれが出ても嬉しいですが、どうでしょうか。3端末目ですね。まあまあさすがにね、そろそろ爆死するかなとは思ってはいた。まあまあまあ、おお、はい、それでは20連目いきます。お、キュール、まあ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 、こんなこともありますよということですね。それでは次、はい、それでは次ウサル見ていきたいと思います。
私だ。流れが悪くなってきている。20連目、星玉たまるかもしれないです。今星玉たまっても熱くないな。ソロモン、そのバナーのところの下にピックアップされていたキャラがね、うわー頼む、もう一体入れてくれ、お願い。おー、上杉謙信、よかった。全部持ってたんで、初毛の謙信でございました。実際の、ね、星玉使っちゃいたくなかったんで、よかったなと思います、とっとけて。それでは次、はい、ザコエルからいきたいと思います。唯一、私の端末の中でキリンジを持っているザコちゃん。危ない、まあ、確定室はなかったです。やあ、ナポレオン、わあ。では20連目、星玉が溜まっちゃうかもしれない。お願い、もう爆死しないでくれることを願うばかり。ここで星玉使いたくない。お願いします、爆死はやめて。頼む頼む頼む。おー、危ねー、ベルサイユ、いやマジ危なかった。ナイスベルサイユ、もうこれで星玉取っとくことが。次、はい、それでは次バトエルいきます。レッツゴー。6端末目、スキッピ、シャシェシェシャシッ、ゲンナイ、シェイクスピア。20連目、星玉たまらないぞ。安心と安全の20連目。いや確定はね、来ないんだよ。でも まあまあ、でも爆死は少なめですね、うん、ありがたいこと。それでは次、はい、それではスーパーサブいきたいと思います。この子本当は育てるはずじゃなかった。もうただ単純にその時来てた無料ガチャが引きたくて始めたアカウントなんですけど、ちゃんとやっちゃってる。結局新しい子を育てちゃうんだよな。バクシー、そんでモテバクシー。20年目、あ、これ120年目ですね。140年目ですね、うんうんうん、やばい、これ一番悪い引きをしました。まあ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 、はい、まあまあまあといったところで、そんなこともあります。次、はい、それではね、ラストユンミ8引いていきたいと思うんですが、10連しかできないので10連引きます。これで150連になりますね、ちょうど。こんな始めたてのアカウントでも10連できるんです。パラパラパラ、嬉しいよ、発言いいよ。雨の村くんも、天の村くんも、シルフなんだよね。これは私がもうリセマラメイン端末ね、当時ですよ。リセマラをせずに始めたんですけども、ほんと爆死ばっかりで、シルフがめっちゃ出たんですよ。でラック40ぐらいになって、そのラック40ぐらいのシルフを延々と運枠として使っておりました。あの当時は一生懸命カリエンテの加工っていう野幕屋を回ってリドラを集めて、リドラをラック90までね、集めて集めて拾って、リドラって運極にならないんですよ。ラック90で運枠として使ってたんですね、うんうん、その時代もありましたよね。古くからやってる皆さん
共感していただけるかなと思いますけれど。やあ、はい、ということで本日は全部で、150連ホップステップ限定ガチャ引いてみました。みんなが引くであろう20連まで。でもね、結構いい引きだったのではないでしょうか。思ったよりもね、50連で限定確定か、じゃあ手出さない方がいいかなって思ってる方もね、参考にしていただけたらなと思いました。ということで、もし今日の動画良かったと思っていただけたら、高評価、チャンネル登録よろしくお願いいたします。それではまた次の動画でお会いしましょう。ゆみでした。バイバイ。